はい、酒好きな元新潟人の飲酒動画です。はい、ですね、またしてもロバート・ブラウンということでね、連続で、飲んでおりますが、実はこちらも買っていた。ただし5年前ぐらいに買って、放置していたっていうことでね。5年前だったかな ?3 年前ぐらいか。多分3年前か2年前か。3年前ぐらいだった。こちら、ロバート・ブラウンの、前回飲んだやつとは違ってですね。ロバート・ブラウンの、これなんだ?名前すらわかんない。これ。英語で読めないしか。筆写体で全く読めない。どうなってんの?ロバート・ブラウン、確かこれオリジナルとかじゃなかった。ロバート・ブラウンオリジナルですね。多分ね。筆写体で書いてあるの、これ、デラックスウィスキーって書いてある。まあ、いわゆるロバート・ブラウンですよ。多分、名前からして。こっちは、前回飲んだやつは、ロバート・ブラウンの、スペシャルブレン、ん?違うな。これなんだ、これ。ロバート・ブラウンのこれ何?あ、やべえ、名前もわかんねえ、これ。あれ、前回飲んだやつって何だったの、これ。なんで名前なの、大体。書いてねえんだけど、本当に。ロバート・ブラウンしか書いてないんだよね。名称あんの?まあいいや、ロバート・ブラウンです。知りません。書いてねえんだもんだって。ロバート・ブラウンの、多分こっちがオリジナルの方。で、こっちが多分、ブレ、なんやろ。まあ、ちょっと、今からググるわ。ということでね、飲んでいきまーす。飲んでいきまーす。こちら原材料がモルトとグレーン。アルコール度数が若干高めの 43% で、容量が 750ml と、前回のロバート・ブラウンよりか 50ml 多い。そして確か値段が2000円ぐらいするような気がする。1800円とかで買ったんじゃない?若干高いんだ。こちらもですね、静岡県御殿場蒸留所で作られたやつっぽいです。キリンですね。じゃ、乾杯。比較するとね、こっちの方がね、ロバート・ブラウンの高いやつの方が、色が濃い。ような気がしたけど、気のせいか。気のせいだ。気のせいだ。すげえ、香りはすげえいいんだよな。ロバート・ブラウンの。すっげえ上等な香りすんだよ。本当に高いウイスキーの。マッカラみたいなウイスキーの香りすんだよな。本当に。香りはやべえんだよ。香りすっげえいい香りすんだよな。ん?あ!前回のロバート・ブラウンよか。まろやかになってる。スパイシーだったロバート・ブラウン、前回のやつに比べると、まろやか。うん。まろやかになってる。ちょっとググりますね。あ、前回のが、多分名称としては、キリン・ロバート・ブラウンスペシャルブレンドっていうやつです。アマゾンに書いてありました。で、こちらが、キリン・ロバート・ブラウン。で、終了。何を思ったのか知らないけど、アホなんですかね。いや、アホなんではないと思うけど、多分、キリンの人は、まあ、アホなんかな。俺だったらだってスペシャルブレンドって書いてあったらそっちの方が高いって思うじゃん。てか、うまいって思うじゃん。うん。
のは普通ですよね。で、ただのロバート・ブラウン。こっち、名前負けしてんだよ、完璧に。そのくせ、そっち、逆の方が高いって意味がわからん。てか、もう、しかも、すっげえ酷似してない？じゃあ、こっちとこっち、どっちが高いですかって言われて、高級ですかみたいな。ね、こと言われて、どっちだろうって悩むよね。悩むよ。もうちょっとこの、ラベルをさ、もうなんとかした方が良かったんじゃない？もうちょっとこう、こっちの方が高いですよ、的な、高級感を出した方がいいと思うよ。こっちはもうシンプルでいいから、いいんだけど、これでいいとして。これじゃ、多分、物足りんって。しかも名前負けもしとるしな。アホやで。しかもちょっと気になったのは、これ、蓋です。蓋。こっちプラスチック製。こっちアルミ製なんですよ。どう見てもプラスチック製のやつの方が、いいやつ使ってるんだよね。てか、プラスチックの、アルミよかなんか、まあでもプラスチック、まあそれはあれなのか。人によりけれどか。だから分からん。まあ、いいか。個人的に、アルミのさ、この、これやで。これに比べたらさ、これやで、この、バリみたいなの残るパターンよかさ、な。プラスチックの、こっちのやつの方が、しっくりは来るんだよね。高いっていうイメージはあるんだけど、逆なんだよね。とよくわからないですね。で、アルコール度数が 3% 高いということなんですけど、ぶっちゃけて言うと、普通のロバート・ブラウン、安い方の方が、明らかにアルコールのスパイシーな、あれが、刺激があったんですよ。うん。でも、驚くべきことに、43% の高い方の方が、全然、アルコール、全然でもないけど、まあ、許容範囲内の、スパイシーさになってる。これは驚きです。うん。まあ、あとは、ぶっちゃけ大して変わんないな。うん。スパイシーさが、まろやかになった。まろやかになった。っていうほどまろやかにもなってないけど、まあ、そこそこにまろやかになりましたっていうやつが高いって。だから逆にさ、こっちよかさ、安いやつの方がうまいっていう人もいるんだよね、多分ね。スパイシーなの好きなんだよ。うん。まあ。それは人それぞれだけど。まあ、俺個人的にやっぱり高い方がうまいなとは思うけど。なんでかって言うと、やっぱスパイシーっていうより、ぶっちゃけただのアルコールの刺激なんだよね。ああ。いや、確かに高い方がアルコールの度数が 3% 高いんだけど、それをやっぱり技術で 40% のやつよか、舌への刺激をなくしたんじゃない？なくしたんじゃない？と、よくよく考えたら俺あれですね。あれを飲んでなかった。チェイサーを飲んでなかった。はい、こちら。全く関係ないですが、クリスタルガイザーです。こちらですね、アマゾンでクソ安いんですよ。これ1本 500ml のやつが、30円ぐらいで買えるんですけど。それをワンケース買って。で、俺それでハイボールとかの氷を、自作してるんですけど。そっちの方がね、しかも、これ関係ない話していい？
すげえ賞味期限持つんだよ、これ。すげえ。さすが水って感じ。これ、これいつまで持つんだ、これ。2年ぐらい、賞味期限あるんですよ、これ。水。クリスタルガイザー。1年半ぐらいかな。嘘、嘘言った。買って、アマゾンで俺買ったんだけど、1年半ぐらい、賞味期限あるんだわ。だから、氷で1回分でだいたい 500ml 使うんだけど、1回分っていうかその氷のその製氷機みたいなのに自分で皿みたいなやつ、皿のやつにこうビャーって注ぐとだいたい 500ml、1本分なんだけど。それで、ちょうど1本使える。逆に、俺今まで2リッターの水を使って、100円ぐらいの2リッターの水あるじゃないですか。それを買って作ってたんだけど、どうやら、開けたら、封を開けると水ってやっぱり、賞味期限的な意味でね、まあ、冷蔵庫に入れてても、やっぱ悪くなるということで、それを考えたら、やっぱり一本、これ一年半持つから、賞味期限。ね。しかも軟水だし。これ軟水だよ。硬水ではない。うん。なんで、全然いいだろ。しかも1本35円ぐらい。値段。24本入りで、24本買ってもたったの、いくらだ？700円ぐらいで買った、これ。24本入り、確か700円ぐらいか、800円だったかな。700、800円ぐらいで買ったんだよ、これ。アマゾン。さすがに安すぎる。ということで、クリスタルガイザーは、のあれは終わりまして、宣伝は終わりました。いや、マジみんな買った方がいいぞ、これ。めちゃくちゃ安いから。ということで、チェイサーにね、クリスタルガイザー飲みつつ。俺何の話してたんだ、これ。そう。だから、高いロバート・ブラウンの方は、アルコール度数が高いんですけど、3% 高いんだけど、なぜか、あれなんですよね。まろやかになって、なぜかっていうか、まあなぜか。ただ相変わらず甘いです。すごい。非常に甘い。バーボンの一歩手前ぐらいの甘さですね。さすがにバーボンとまではいかないけど、まあバーボンの一歩手前ぐらいの甘さがあるね。多分ジャパニーズウイスキーで一番甘いじゃない？これ。うん。ジャパニーズウイスキーで多分一番甘いんじゃない？これ。っていうぐらい甘い。ですね。で、前回飲んだ安い方のロバート・ブラウンに比べると、やっぱり、さっき言ったように、辛くないんで、逆に甘さが引き立つんですよね。うん。引き立つんだわ、結局。だから余計に甘く感じるんだよ。すっげえ甘いな、これ。どうなってんだ、この甘さ。ということで、お待ちかねの、飲み比べタイムでございます。はい、神谷バーです。ごめん、嘘をついた。金宮じゃない。神谷バーです。焼酎コールに飲みすぎ。神谷バーのグラスで、こちら、いただきます。
飲み比べをね。うわ、これね、ちょこっとだけ、こんぐらい、口に含んで飲んだだけなのに、あの、鼻にね、あの、ブワーって、アルコールの、あの、辛さっていうか、あの、アルコール分がブワッと来て、鼻にツーンとくるのに、ちょっと、ピリッとくるんですよ、鼻が。でも、それ以外は何が変わったのか全然わかんないですね。うん。あの、喉の奥のあたりに、あの、ピリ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 って、来るんですよ。そんぐらいちゃう？違いって。やっぱそこは違うね。うん、でもそこはやっぱりアルコール度数 3% 上なのに、そのアルコールの辛さを抑えてるキリンのあれがすごいと思うね。ということで、まあ、特にあれだな。言うことはない。コクは特に変わりなし。香りも特に変わりなし。アルコールのピリピリ感が、高いやつの方がしないっていう。それだけ。それに、500円か1000円出すかの違い。高い方が多分1800円か2000円ぐらいで買ったはずやねん、これ。で、ロバート・ブラウンの安いやつは、1300円ぐらいやから、まあ、それに700円出すか出さないかの違い。うん、多分俺のバカ舌になると、あの、それ以外は一切何も変わらない。うん、多分何も変わらない。飲み比べても何も変わらない。ああ、全然変わんない。うん。全くわからない。ただ一つ言えるのはすげえ甘いってこと。ロバート・ブラウンはすげえ甘いよっていうこと。バーボンの一歩手前ぐらいの甘さはあるよっていうこと。あ、そうそう。関係ない話ではないんだけど、関係なくもないんだけど、多分、次にウイスキー紹介するとしたら、皆さんお待ちかねかどうかは知りませんが、よく生放送でね、これをよく言われたんですよ、ニコ生で。何言われたかっていうと、ユッキー、日課ウイスキーの、なんだっけ、限定の、最近発売された、11月の1日に発売された、なんだっけ買ったんだけど忘れた。うんちゃらかんちゃら、なんだ、ごめん。ちょっと今、なんだっけ。あ、ブレンダーズスピリット買った？買ったの？って、何度も聞かれたんです。で、俺は、実はその当時はもう買ってなかったんです。11月の1日は、ね、に発売されたんですよ。あの、ブレンダーズスピリットってやつ。スピリットだっけスピリットか。定価が2500円。で、俺っちはですね、日課ウイスキーはもう大嫌いになったんです。なんでかっていうと、マッサンの影響で、いろいろ終売になった上に、いろいろ終売になったり、値上げとかしたり、あと、ね、終売し、まあ、そうですね。
だから嫌いだったんですよ。嫌いになったんです。2年前ぐらいに。それまではずーっと、大好きなね、ウイスキーの最強ブランドだと思ってたのに、もうだから裏切られたんですよ。よくあるでしょ？さ、囲いがアンチになる瞬間って、よくあるじゃん。囲いって、ね、アンチにも実は、なったらすげえ怖いよっていう話。囲ってる人間をね、アンチにすると、すげえ厄介だよ。そんな話はしてないんですけど、まあ、そういう話っすよ、結局。だから一番好きだったやつを、好きなファンをね、裏切るって行為は、本当に、一番のアンチを生むっていう。だから俺、ニッカウイスキーも2年前から嫌いになったんですけど、まあ、俺そもそもその、なんとかあかんとか、ブレンダーズスピリットは、売ってることは知ってたんだけど、まあどうせ買わねえわっていう感じだったんですけど、まあ今日買ってしまったというか、ヤフオクでですね、まあ落札してしまいましてですね。まあなぜかっていうと、当ブログにですね、むちゃくちゃうまい、やばい、みたいな。5000円でも、バカ売れしてたみたいな。で、その、有名ブロガーの人がですね、まあ、俺みたいに、まあ、いわゆるランク付けみたいなのしてたんですけど、今までに出なかった S ランクをつけてて、むちゃくちゃうまい。5000円でもこれは買い。みたいな。なんで2500円どうなってるんだ？これ何か気がおかしいの、おかしくなったのかみたいな。2500円どういう、なんでこんなにクソ安いんだ？どうなってやがる？みたいな。まさに。いう感じのがあってですね。で、俺がそれたまたま見たんですけど、へーと。で、ブレンダーズスピリットみたいなので検索したらですね、やっぱりみんな言ってるみたいな感じでね。なんでこんなに安いんだみたいな。まあ、ちなみに限定品なんで、もう売られてないんですけど、まあ、ヤフオクぐらいしか入手方法がない。そこら辺の商売店とかネットでは、まあ、手に入らないと。あんじゃ飲んでみっか。仕方ねえなぁと。で、リスナーさんも、その、ユッキー、ブレンダーズスピリット買った？みたいなやつが、めちゃくちゃいたんですよ。で、いや、俺、ニッカウイスキー嫌いだから、もう買わねえよ、つって。買ってねえよ、って言ってたのに。やけに言ってくるから、そんなにうめえのか。でも、なんもうまいとも言わないですよね。買ったって言ってきて、もうそれで終わりなんですよ。だから、うまいのかどうかも、その時は興味なかったんですけど、まあ。うん。まあ、ということで、届いたら、飲みたいと、思いまーす。ね。さてと。ちょっと長いっす。変なテンションで、深夜、夜勤明けの変なテンションでお送りしております。ということで、またね。ハイボールにして飲んでみたいと思います。
多分ロバート・ブラウンだと、さっきも言ったようにかなり甘かったんで、あのハイボールにしても甘さがかなり出るんではないかと思います。ね、高い方のロバート・ブラウン。さあ、ね、安い方と何がハイボールにすると違うのか。乾杯。あ、まろやかになってる。なんだろう、まろやかになってる。すげえまろやかになってるような気がするような。まろやかになってるっていうか、おとなしくなってるね。まあ、同じ意味なのかもしれないけど。なんかこう、飲んだ時に、こう刺激が、ピュッちょっと来て、シューみたいな。ピュッと来て、味の変化ね。ピュッと来て、シューって下がっていく。簡単に言うと、ボールをピャーンって投げたら、ポテって落ちて、そのままこう、コロコロコローって転がっていって、だんだん遅くなって、止まった。のが、こちら。のロバート・ブラウン。高い。で、安い方は、ピャってきて、シュッて終わった。多分、うん。余韻もなかった。うん。余韻もなかった。パンチがあったけど余韻がなかった。うん、まあ、どちらにしろ甘い。うん。まあ、どちらにしろ甘いんだけど、ハイボールにするんだったら多分、安い方の方が、個人的には美味しい。あくまで個人論だけど。うん。ただ、ストレートで飲んだ感じでいくと、やっぱり、高い方のロバート・ブラウンの方が甘い気はするね。ただし、相対的に香りが落ちた感じです。ので、こんな感じにして。まあ、買うかどうかでいくと、まあ、1800円ぐらいだ。買わねえか。まあ、俺だったら買わないっす。買わないけど、まあ、普通じゃねって感じ。まあ値段相応か、濃くでも全然濃くないから。まあでも1800円、2000円って感じで考えると。まあでも香りは強いからね。香りはそこそこ強いんで。かなり強めなんで。2、5、4、3です。ご視聴ありがとうございました。